川口義勝43歳、本日25年のプロ生活最後の日を迎えました。今日ここへ集まってくれた皆様へ川口選手からご挨拶がございます。川口選手よろしくお願いいたします。僕のお話をする前に、鹿児島ユナイテッド FC の皆さん J2 昇格おめでとうございます。年間通して素晴らしい戦いを見せてくれたと思います。 J2 でも頑張ってください。
この光景が未だに信じられません。今シーズン、僕にとって出場した試合、大量失点が続いていました。チームに迷惑をかけてばかりのスタートでした。まずお礼を言いたいのは、そういった中、僕の後ろからのうるさいコーチングに対して常に理解し受け止めてくれた、そして共に戦った選手の皆さん、本当にありがとう。子供の頃からサッカーを始め、その時にご指導していただいた先生方、それから監督の皆さん、プロになってプロのサッカー選手として認めてくれた横浜 F マリノス、ポーツマス FC、 FC ノーシャラン、ジュビロ磐田、 FC 岐阜、そして SC が相模原の関係者の皆様、プロのサッカー選手として認めていただき本当にありがとうございました。自分が日本のサッカー界にどれだけ貢献できたかは分かりません。正直足を引っ張ったこともありました。ただこの最後の試合にこれだけ多くの方々が関心を抱いていただき、スタジアムに足を運んでくださいました。本当に感謝の気持ちしかありません。感謝の気持ちがありすぎて何を言っていいのかわからないぐらいです。まだ余力はあります。ただ、この余力をまた別の立場で日本のサッカー界の発展に貢献していきたいと思います。最後になりますが、僕をサッカーができる、43歳までプレーできる、できた体を授けてくれたお父さん、お母さん、そしてサッカーに出会わせてくれた兄ちゃん、そしていつもどんな時でも笑顔で応援してくれたかなえ、リリー、ソータ、本当にありがとう。そしてキャリアの終盤、野島ステラのトレーニング、エミラの中野公園でのトレーニング、野島ではありません、祇園フィールドのトレーニング、横山公園でのトレーニングで常に
声援をくださった、エネルギーをくださった、そして試合では常に温かいご声援を送っていただいた SC 相模原のサポーターの皆さん、本当にありがとうございました。こっちもお願いします。ありがとうございます。そして今日は三人選手のご両親、そしてお兄さんもスタジアムに来てくれました。ご両親、ご家族からも感謝の贈呈となります。はい、行きますよ。笑顔です。お願いします。大丈夫ですか？ありがとうございます。はい。すいません、じゃあ、一旦こっちから。スペシャルゲストにお越しいただきました。キャプテン翼の感謝、高橋亮先生が川口千佳選手と素敵なイラストを持ってご来場いただきました。よろしくお願いいたします。
ありがとうございます。そしてもう一方、この昨年度のスタジオに足を運んでいただきました。共に日本サッカー界を支えてきましたゴールキーパー楢崎成悟選手。はい、最後の最後まで本当にかっこよかったです。リーグ戦では敵として日本代表では味方として、ライバルと言われて僕の方が年下なので僕は追いかけるだけだったのに、そういう立場で一緒に戦えて本当に僕の財産になりました。ありがとう。そしてこれからも日本サッカーゴールキーパーのために一緒にまたいろんな立場で頑張りたいと思ってるんで頑張ってください。本当にお疲れ様でした。僕にとって楢崎成悟は特別な選手です。彼がいなかったら日本代表でプレーすることはできませんでしたし、この年までサッカーを続けることはできませんでした。まだ続けてください。僕の分も頑張ってください。それでは最後に選手も入りまして記念の撮影を行いたいと思います。そしてご家族の皆様も写真によろしくお願いいたします。
ますので皆様よろしくお願いいたします。吉勝選手の引退セレモニーをお届けしました。素晴らしい引退セレモニーでした。ご家族、そして高橋陽一先生、楢崎誠吾選手、これまでいろいろ一緒に戦った選手たちも出てきてくれました。非常に涙なしでは見ていられないといった引退セレモニーでした。今日で25年のプロ生活終わりを告げますけれども、これからはゴールキーパーの育成、そこに力を注いでいくということになります。一つ引退会見で面白いことを川口選手が言ってましたけれども、ワールドクラスのゴールキーパーを育てるにはという質問に対して、人気のポジションにするために見栄えも大事なんじゃないかと考えていると、フォームやセービングの動きがかっこいいと思えるところから入るのも大切、そういうところも教えていきたいんだという話をしていました。まさにゴールキーパーがかっこいいと思わせる、子どもたちに思ってもらえることで多くの素晴らしいゴールキーパーが育っていく、そういう未来につながっていくと思います。まさにそういうかっこいいゴールキーパーであり続けた川口。